芸術家気質の人は理想家、この NF の人たちが人生を芸術作品のようにロマンチックで詩的に捉える感覚に共感を覚え、 NF タイプが人間関係に持ち込む倫理学的な側面に道徳的に向上させられることを感じることがありますと。 SP の人は理想家が人生を芸術作品のようにロマンチックで詩的に捉える感覚に共感を覚え、はいはい、NF タイプが人間関係に持ち込む倫理な側面を道徳的に向上させられると感じるかもしれない、はいはい、うん、で今度は SJ の人が、この気質の人たちがこの理想家の持つ人生の道徳的な重要性に対する強い意識に安心感を覚え、倫理的な人だ、信頼できると安心感を覚え、 NF タイプが熱意と創造性を持って物事に取り組む姿には活気づけられることでしょうと。しかし本当ですかね、この理想家、はい、NF タイプに最も惹かれるのは合理主義者だと、はい、NT だと、うん、NF タイプと同じく抽象的で内省的な思考傾向を持つだけでなく、はい、話していて興味深い相手だからというだけでもなく、 NF タイプが持つ感情の輝き、人としての温かさ、そして人間の洞察力、これらの資質は NT タイプ自身が未発達であると感じることが多い部分なのですと。まあ、なんか三島が言う、はい、三島由紀夫が言う、はい、理屈なしで決めれる、はい、NF の人たち、はい、だって宇宙がそうやって言ってるんだもんみたいな、はい、のでパッて決めれるところって、はい、どう思うんでしょうねいやそれをなんて言うんでしょう、すごいって思えるのか、それをまあ魅力的に感じるみたいな話なんじゃないですか。いや僕にはないところ、はい、言葉民族の人たち、はい、理屈が大事な人たちにとっては、はい、なんでそこを飛ばせるんだろう、はい、っていうのがまあ上向きになるのかどうかは分かんないですけど、はい、というところで結婚という枠にこだわらなくてもいいとなるのかな、多分愛なんじゃないですか。いやでも結婚しないとできないことがあるので、そのな本当の愛があれば、はい、ってことですよね NF 的には。なるほど、はい、でもそれは脆弱ですよね。まあそれは何かは分かんないですけど、でこう SJ は契約じゃないですか、はい、契約です、契約、最も大切なのは契約なのは契約、約束なんですよ、はい、だから結婚という約束をした、契約をした、はい、だから絶対そこを守るみたいな感じですよね。なるほど、愛じゃないんですよそんなこと言ってとは思いますけどね。どういうことですかいや、はい、愛があるはずって、愛があるかどうかよりもって話ですよね。信用できるものは契約だって話ですよ。そうなんだ、だと思いますよ。その愛の表現として契約なんじゃないですか。なんか法律なんてバレなきゃ捕まらないんですよ、はい、だから本当の愛があったら言っちゃうって話ですよねそれって、うん、なるほどね、これが本当の愛だと思ったらそっちに行くって話ですよね。そういう説明ですね。法律なんてっていうところがどっかにあるって話ですよ。本当に大切なのは愛だろっていう、愛というか、はい、自分を上に置いてる感じですね、はい、あ魂を。なんて感じかなとは思うんですけどね、はい。という、この NF の人たちのアイデアリスト・マリード・ライフ。NF の結婚生活ということですかね、はい。結婚生活のパートナーシップにおける性格の相性は様々でしょうが、理想主義者タイプの男女ともに、配偶者に対して絶え間ない愛情、サポート、理解を提供する源泉となり得ますと。感情面において理想主義者は比類なき存在と言えるでしょう。パートナーの気分や感情に非常に敏感であり、感情面でのコミュニケーション能力は他に類を見ませんと。
NF タイプの男女はどちらも相手が傷ついていたり葛藤を抱えている場合にまるでアンテナのように相手の感情を察知しているかのようです。そして思いやり、優しさ、無条件の愛を持ってパートナーに接するのが特徴です。外の世界が敵意に満ちている場合でもパートナーに同情的に寄り添い、その際の相手の過ちを指摘しようとはしません。これは他の3つの気質の人々が取りやすい行動とは対照的ですと。他の NT、SP、SJ は何かパートナーが落ち込んで、はい、そのパートナーの周りが敵意に満ちているときに、はい、何かを指摘するんですかね。こうしたらいいとか指摘するかもしれない、知れないですね。こうし、うん、それか、まあ、敵意を排除するか、はいはい、相手の過ちを NF はしませんと、はい、なるほど。でこの理想主義者は特に個人の資質を認めることに長けており、愛する人に対して心からの称賛を惜しみなく表現します。言語能力に優れているため他の気質の人々が見過ごしてしまうような感情の機微を伝えることができ、プライベートな会話では愛情表現や情熱的な愛の言葉、抱擁、愛してるという言葉が頻繁に飛び交います。パートナーや子供との触れ合いの中でこれらは自然な部分となっているのです。愛情深く献身的で愛情豊かに相手を思いやり、感謝の気持ちを惜しみなく表現する、これこそが理想主義者が持つ最も際立った配偶者としての資質と言えるでしょう。隊長ちゃんと好きって言ってますか？言ってないです。なるほど、はい。これは女性とかはどう思ってるんですかね？何がですか？いや僕は言うんですよ、はい、僕は言ってても言ってるとは言わないですじゃあねありがとうございます、はい、それだけで十分でございます、はい、で理想主義者がこれほどまでにパートナーに敏感なのは相手の内面を理解する力、すなわち内投射と書いてあります。打ち、投げる、打つ、うん、投射する、はい、相手の心を自分の心に投射する、はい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 、おそらくこれはもう勝手な想像なんですけどね、はい、僕がこの人だったらこうだろうなっていうのが多分 NF の人はできちゃう、はい、できちゃうっていうのは正確にできてるわけじゃなくて、はい、もうやっちゃうっていうのが正しいんでしょうね、はい、それがまあ何割かが足る、はい、のでこうやって書いてあるんだなと思ってます、はい、この内投射や、共感能力に優れているためことからかもしれませんと。気質の中で NF タイプは最も共感に富み、相手の思考や感情をありのままに受け入れ完全に理解していると感じさせるほど他者の精神状態に入り込むことができますと。相手と同じ目線に立ち、まるで相手の皮膚に潜り込むような才能を持つ NF 理想家にとって緊密で愛情に満ちた関係を築くことは極めて自然なことなのですと。真の親密さの達人と言えるでしょうと、まあ、これはまあ、ユングを毎回持ち出しますが 50% だと、はい、これは他のタイプもそれはできるという理解でおります、はいはい、まあ、ユング的に言えば、はい、まあ、それを信じるかどうかって話ですよね。そうですね、はい、まあ、体調も別 に二等兵がこうやって喋ってるところから、はい、なんか落ち込んでるんじゃないかとか、はい、こんなこと思ってるんじゃないかは多分やるわけですよね。はい、推測はします。しますよね、はいはい、でもまあ聞かなきゃ分かんないよねみたいな、あ、はい、っていうところと、はい、NF は多分、はい、こうに決まってる、はい、だからまあ聞きますね、はいはい、こっちは聞かないですもんね、はい、でこうに決まってるよなって決めつけて、はい、優しく接するみたいな、はいはい、落ち込んでるに違いないはい、で接し、はい、怒ってるに違いない、はい、でちょっと離れておこう、はいはいはい、っていうことなのかなと思いましたが、しかしながらこのような感情の敏感さ、場合によっては、過敏とも言えるでしょうと。この感情の敏感さは2
担となることもあり、理想主義者は愛情の絆が強まるにつれて、パートナーからの感情的な刺激が心理的負担となり、動揺することが知られていますと。NF タイプの人は自分自身の感情的な問題で自分の感情がパンク状態になり、特に身近な人のネガティブな感情体験や不幸な出来事に対して前向きに対応できないことがあると報告していますと。まあそこで僕も報告させてもらうと、はい、なんかまあ向こうの家でトラブルがあったとか、はいはい、っていうのを、向こうの家でっていうのは、まあ、実家で、なんかパートナーの実家とか、はいはいはい、パートナーの兄弟で何か嫌なことがあって、はい、話し合ってて、それを話そうとするときに、はい、そういうことは言うなって言うんですね。で、はい、君が我慢できないなら、はい、溜まっておくことで我慢できないなら、はい、話してくれと、はい、でも僕はなんか嫌なものを食らうと、はい、なんて言うんだろう、食らった状態になるのであまりそういうのは入れないでくれと、はい、という話をしています。はい、はい、あの本当に怒っちゃうので、はいはい、っていう僕からの報告です。エレキチさんは女性だったんですね。はい、夫から愛していると言われると何かやましいことがあるんじゃないかと疑ってしまう SJ です。はい、ダメですよそんなことしたら本当に。でも携帯とか見ちゃダメですよ。出てくるんですよきっとSJ 的には。そうですよね。はい、で多分男はやましいことありそうですしね。はい、愛ちゃんは SJ さんはそう感じるんですねと。私は愛していると言われると飛びそうになると。それが愛ですよ。はい、ポールさんごきげんよう。僕も NF だが暗い話は暗いますよねと。ハローワークにいると具合が悪くなると。めっちゃわかる。わからない。僕あのハローワークはね、はい、あここは僕は行っちゃダメだと思いましたもん。その全く思わないですよ。もうニヤニヤしますよ。なるほど。あ、みんな探してんだなと思いながら。そう